それでは早速お呼びいたしましょうどうぞ皆さん大きな拍手でお迎えくださいませ女チョコレートパイプ主演のジージャさんそして阿部寛さんですどうぞお入りくださいありがとうございまあの時間の許す限りお話の方を聞いてまいりましょうまずは一言ずつご挨拶からいただけますか DJ さんお願いします <laughs> ่็สวัสดีทุกทุกท่านนะคะแล้วก็สวัสดีพี่ปุนค่ะก็ดีใจมากที่ได้มาที่ญปนนี่เป็นครั้งที่3แล้วในชีวิตของป้านะคะก็ดีใจมากๆค่ะแล้วก็มีโอกาสที่หนังได้มาฉายแล้วตื่นเต้นมากๆเลยก็อยากให้ทุกท่านได้ชอบในภาพยนตร์เรื่องช็อกโกแลตเรื่องนี้นะคะยังไงขอฝากด้วยค่ะ え皆さんこんにちは。私は今回日本へ来たのは3回目です。そして今回えこの私の映画が日本で上映されるということで、もう胸がドキドキしています。どうか皆様え私の映画をご覧いただいて楽しんでいただけたらと思います。えー、私どうぞよろしくお願いいたします。私の映画のチコ,コレートパイターという映画です。よろしくお願いします。どうもありがとうございます。皆さん今日はご視聴いただきありがとうございます。 えー、この映画、えー、今から、えー、3年弱かなこの間撮影したんですすで、えー、にタイでは去年の2月に応援されていて、えー、タイでその、まあ、この映画『マッハ』という作品で有名な監督が捉えた映画なんですけどもそのマッハを超えて記録的な大ヒットをあ、えー、げた映画です、えー、それがついに日本で公開ということで、えー、僕も、えー、ちょっと役剤薬で出ています <laughs> えー、最近、まあ、ちょ岩下さんに亡くな <laughs> られたし合があるんですけどよろしくお願いします。 ก็สำหรับครั้งแรกที่มาญี่ปุ่นเลยนะคะก็เป็นเมื่อตอนอายุ12ค่ะมาเที่ยวคุณแม่นะคะก็ได้ไปเที่ยวที่วัดอาซากุสะใช่ไหมคะแล้วก็นาราแล้วก็บ่อน้ำพุร้อนแล้วก็ดิสนีย์แลนด์ค่ะ แล้วครั้งที่สองเนี่ยมาถ่ายหนังเมื่อประมาณสองสปีที่แล้วที่ฟุกุโอกะค่ะซึ่งตอนนั้นเป็นช่วงอกพุระบานสวยมากๆเลยแล้วครั้งนี้ได้มาอีกเสียดายนิดนึงน้องไม่ได้เที่ยวก็สำหรับมาโปรโมทภาพยนตร์เรื่องช็อกโกแลตเนี่ยนะคะแล้วก็ที่ที่สถานที่ที่ชอบนะคะก็คือเอาขอบทก็คือชอบประเทศญี่ปุ่นตรงที่เอาตั้งแต่ถนนอากาศเลยค่ะถนนค่อนข้างสะอาดมากแล้วก็รู้สึกว่าเมืองเป็นระเบียบค่ะแล้วก็

福岡で撮影をしたときにちょうど桜の花が咲くころでそれもとっても美しかったです第3回目は今回の映画のプロモーションのために今回来ました今回は時間がないのであちこちは行かれないのですがえ私が日本で好きなところはまず気候が好きですそれから景色も好きですそして道路とかとってもあの清潔でそういうところも好きですさらに皆さんの日本人の人が皆さん私に親切にしてくださるそこのところもとっても嬉しく思っています以上です <laughs> あの,の大事なことを言い忘れてましたあのとっても好きなものは日本の料理がとっても美味しくてさらにお菓子もとっても美味しいこれもちょっと付け加えたいと思います <laughs> そうですかありがとうございますさて阿部さは今回あの、はい、大映画にご出演ということなんですけれども最初にあの話が来た時にはどう思われましたあのやっぱりあのバッハを取った監督こがここは初映画 ジジアさんを使ってやるということでまず最初に「僕はアクションはあんまりできないんで」っていう <laughs> そこが心配で「ええ、僕のアクションはどうならいあるんですか?」って言ったらまあ日本人の役のザでそのアクションすごくできるって人じゃないか大丈夫だって言ってだからそこでまず、まあ、そのマッハという作品を見てねすごくこの監督がアクションたちどういう考えを持ってやってるのかとかすごい映像だったんでぜひそれを現場で体験してみたいなと思ってまず2つ返事で、ね、あのお聞きしました。 そうだったね。